続いて、和樹さんから、名前がジョジョのスタンドっぽいブランド第1位はドルチェ&ガッパーナを抑えてザ・ノースフェイス。いやっぽいな。ちょっとね、勝てるやつが思いつかない。ザ・ノースフェイス。なんとなく鼻と口がなさそうな感じがする。ザ・ノースフェイス、目のように見える丸い穴が開いてるだけっぽい顔のスタンド、ありそうだな。ザ・ノースフェイス。しかもそう、割ともう6部以降。いや、これしのぐの難しいな。もっといいのあるかな。ブランドニコ&、そんなでもないな。ディーゼルは逆に登場人物の方っぽいもんですね。エルメスと同じ。これむずいな。俺がもうジョジョのスタンドにもそんなに詳しくないけど、ブランド名にもそんな詳しくないから、なんでこのお便り選んだんだ今。多分コメント欄の人の方が多分詳しい。フランフランはデュランデュランみたいだから、もういそうじゃん。フランフランはって言ったらコメント欄に言ったわ。フランフラン、ダンヒル、ボッテガ。いや、完全にコメント欄見ちゃう、ね、コメント欄の方がいっぱいいいの揃ってるから、ティンバーランドとかいいね、ドクターマーチ。そのでもね、全部なんかキャラ名の方になるんだよな、俺が思いつくやつ。フランフランも人名っぽいもんな。なんなら富野義行の考えたやつっぽいって。ダメだね、本体の方ばっかり出てくんな。なかなか難しい。ザ・ノースフェイス、このザがずるいんだよな。ザかな。ダメだ、もう串カツ田中しか出てこなかったけど、ダメだ。串カツ田中がクリスピークリームドーナツしか出てこない。クリスピークリームドーナツはちょっとありそうじゃない？レッドホットチリペッパーと同じ文脈で。クリスピークリームドーナツ、これで一つ。ダメだ。リタイアです。